1番人気、6番メジロマックイーン。これ以上ない仕上がりですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。勝利をこの手に。ゆったりと流れるスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはセイウンスカイ、10番7番期待通りの結果を出せるか。1番人気メジロマックイーン、セイウンスカイ快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭はセイウンスカイ、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは10番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのはセイウンスカイ、このままリードすることができるか。続いて17番、3番手には10番、少し離れて2番うち、7番外目をついてメジロマックイーン、2馬身差18番、少し離れてグラスワンダー、ゴールドシップ上がっていきます。依然先頭はセイウンスカイ。続きました17番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身、先頭セイウンスカイ。レースはよどみなく進んでいます。2番手に外から17番、1馬身差2番メジロマックイーン、この位置につけています。そして内目をつきましては10番、その後から7番後ろ18番、内をついてグラスワンダー、1馬身離れて8番、1馬身差1番、外を回ってウォッカ、その外並んでゴールドシップ。ここで一気に後続が差を詰めてきた。先頭は依然セイウンスカイ、1馬身リード、1馬身差17番、それを見るようにメジロマックイーン、4番手には2番、5番手には10番、少し離れて18番グラスワンダー、並んでくる少し後ろからゴールドシップ、少し離れて7番、まもなく第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。互いに足を溜めている展開、このまま直線での争いになるのか。メジロマックイーン花を進む、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。有効まで400、最後のコーナー最初に立ち上がったのはメジロマックイーン。メジロマックイーン強い、強すぎる、完全に抜け出した。残り200、ゴールドシップ食らいついてゆく。メジロマックイーンリードは3馬身、先頭はメジロマックイーン、変わらない。お見事、メジロマックイーン着差以上の強さを見せた、見事な勝利です。メジロマックイーン URA ファイナルズ決勝を制しました。今ここに優秀たちの頂点が誕生です。2着ゴールドシップ、3着はセイウンスカイ。天まで登り勝ち取りました。確かに成長を得られたと思いますわ。